地面に広がる土を固めているのは相撲芸人の赤津さん。赤津さんといえば、うまこいただきました、ありがとうございます。待っていただきました。中継合合巡業でもおなじみです。赤津さんが普段おかみさんと呼ぶ奥さんと二人でコツコツと進めているのが土俵作りです。なぜ作っているのかというと、週に2回いわき市の中学校や公民館で開いている相撲道場のため、いわき市ってなるとその相撲に触れ合う文化が本当になくてですね、で相撲が好きな人でもその環境がないと相撲ができないっていうのがあって、今もずっと稽古をその土俵マットでやってるんですけど、でもやっぱりその土俵マットとかでやってるとやっぱり本物の土俵で稽古してもらいたいなっていう気持ちが湧いてきて、現在相撲道場に参加しているのは6人。稽古をする子どもたちは、いや楽しいです、もっと強くなってなんかみんなに勝ちたい。やっぱり相撲めちゃめちゃ好きな少年少女たちやっぱりいわきにもいるんだなっていうのがあって、なんか嬉しいですよね。9月から土俵を作り続けている赤津さんたち、まだ完成に至っていないのにはこんな理由が。大相撲とかで土俵を作るってなると呼び出しさんが作るんですよ。この呼び出しさん 30-40人ぐらいで3日間ぐらいかけてやるんですね、土俵作りって。私たちは私とおかみ2人で今ずっとやってまして、はい、結構重労働だよこれね、本当に。使う土はおよそ4トン。大きな石をザルで取り除き土を撒きます。最後に固めたら1セット終了。これを1日 4、5セットを行います。いや本当相撲のぶつかり稽古より辛いと思いながら、本当に疲れ稽古やったことない。いやありますよ。1ヶ月ほど同じ作業を続けていますが、大変だとは感じないのでしょうか。私そんな大変って今のところ思ってなくて、体力的に大変ですけど、でもねやめたいって思わないですよね、まあ当たり前か、自分でやりたくて始まったんだから。一番大変なのはおかみです。付き合わされてるっていう。結構重労働なんで、全然体重その割には全然体重減らないし。あ、美容のために土俵作りしてるよね。美容も兼ねて。美容も兼ねてね。この日の作業は5時間。よし、今日の作業終了っす。やっぱ人って見られてると仕事はかどりますよね。もう作業はもうあと1日ぐらいで終わる。それ先週からずっと言ってる。子供たちのために土俵を作り続ける赤津さん、そこにはこんな思いがありました。いわきから横綱をっていうコンセプト目標を立ててやってるんで、だからそれがね10年後になるか20年後になるか、ね、私がこの世にいなくなってからいわきから横綱誕生する可能性もありますし、赤津相撲道場から横綱ができるまでっていうこのコーナー作っていただいたっていうことですもんね。まだ作ってはないです。ありがたいですよ。これは週1で放送されるですもんね、これね。いやいやいや、ありがたいな。